はい、というわけで、どうも、エイクと申します。現在ね、学校が終わって、で、帰ってきたわけなんですが、朝ね、本日なんですが、朝は、そんなにね、降ってなかったんですけど、あとライトつけましょうか。ついたけど、意味ないかな。しかもなんか変に思われそう。やめよう。朝はそんな全然降ってなかったんですけどな、この通り今はね、普通に雨なんですよね。もうね、はい、暗くて全然見えないですね。それに先ほどは雷とかもね鳴っていまして、はい、とてもやばい感じの天気だったのでそんな天気の時に私は何をやってんだって話なんですけどね。せめて雷一つは取っときたいな。また来ないかな。なんかよく雨がわからないな。なんかそこまで今雨は強くはないみたいですね。なんか強くなってきた。なんか風が吹いてきたんで。来た。雷来たぞ、これ。雷来たし、はい、急に雨が強くなってきた。すげえ。なんか全然よくわかんないんですけど、音を聞いて、あそこ来ればわかるかな。車の上、見えないな。それでは雷を取れたところで、今日はこの辺にしようと思います。ありがとうございました。